どうもこんにちは。今回はですね、メールの方でお問い合わせをいただきまして、それに返信する形でこの一般公開動画にしようかと思います。ですんで、プライバシーに配慮しながらのこの動画になりますね。まずね、 NFT 館長についてですけども、いや私はね、 NFT の山口館長と、少しお話しさせてもらったんですけどもね、1分間で、頭の違いは分かりましたね。あ、この人が選択することなら信用できるなと思いました。だから信用してるからといって自分の思考をね排除するわけじゃないんですけども、話していても面白いなと感じる稀な人ですね。興味深いなとかね、この人の考えることや話すことっていうのはそれだけで切り取って参考になる重要なコンテンツとして生きていけるなっていうところですね。28歳ということでかなりお若いわけなんですけども、28歳でね、美術館の館長、美術館を買収するっていう、そういう発想とか行動とかってできますかね。いや私今この年になってお金があってもそのつてがあってもしてないですからね。だから少なくともお金があること、少なくともそこに利益を生み出すモデルが作れることで、実際それを実行に移すこと、山内館長、私から見て天才だと言ってもいいのかなと思いますね。でさらに、私の知らない分野の、アートに興味がある美術館を買っちゃうような人ですからね。当然かもしれませんけども、その世界の大御所に、顔が利く話が通るってことで、今回ね、結構ビッグな方、世界的にもビッグな方2名との契約をしたということで、いやこれもすごいなと思いましたね。もう言うことないと思います。私なんかが評価して非常にね恐縮なんですけども、今のところ、人に出会って得したなと思える人っていうのは、山口館長がその中に名前が挙がるかなというところですね。はい、それでですね、NFT のアートについてですけども、これが、実際のバーチャルな世界ではなくって、具体化した物体ですよね。金属とか布に表現するっていうところなんですけども、これは大いにありえますね。例えば、コーヒーを飲むマグカップに、自分のお気に入りの NFT アートとかね、アートみたいなこうものがパッと表示されると、ちょっとこう持ち物としては嬉しいかなと思いますし、あとはこれは私が使うかどうか分かりませんけども、服ですよね。服に NFT を埋め込んだプリントがされているみたいなのはいいんじゃないかなと思いますし、今一部現実化してますけども、服に細かいモニターを埋め込んでおいて、服からこうやって T シャツとかね、こういったジャケットなどにアートを表示させて、それがね、電光掲示板みたいに動くみたいな、ね、そういうのもあるんじゃないですかね。だから朝昼晩とこのデザインを変えれるような、自動的にデザインが変わるような、そういうふうな NFT アートの使い方もあるのかなと思ってます。ですんでこれは大いにあり得ると思いますね。私はね、最初はバーチャル上だけでこういった NFT とかっていうのは楽しむものかなと思ったんですけども、トミーカイラですか、まさにトミカのその創業者の方がなんかね、そういうふうなオリジナルブランド、車のオリジナルブランドを作ったそうですけども、それを今回その契約してね、会社の方で NFT 化する、それで NFT 化したそういったスポーツカーをプラモデルにするのも、超合金にするのも、実際のリアルな車にするのも OK ですよみたいなね、 NFT のリアルへの移行っていうのは大いにあり得るんじゃないかなと思った、そのいきさつの一つですね。以上のような形になりますけども、いかがでしょうか。それでは失礼します。